お盆明け 100% エンジン全開は危険だ。ゆっくりでいいんだ。自分のペースでエンジンをかけていけ。いきなり思いっきりアクセルを踏むな。エンストするぞ。物事っていうのは順序があるんだ。スポーツだってなんだってそうだろ。まずはウォーミングアップから始めるんだよ。それと同じだ。最初から 100% でやったら人間壊れるようにできている。徐々にギアを上げていき、気が乗ってきたらエンジン全開にしたらいい。人間の脳というのは行動を始めることでドーパミンが分泌され、やる気が後からついてくる仕組みになっている。これを作業興奮というんだ。だから今日はまずは5分だけやってみろ。今日はそれで完璧だ。